こんにちは。バリ島2日目の朝です。今日もすこぶる元気。昨日の夜は移動の疲れで気絶睡眠でした。目覚ましではなく鳥の声で起きる朝なんて、なんて幸せなんでしょう。昨日の夜はわからなかったですが、とっても素敵な景色です。テラスから見える田んぼは田植えをしたばかりのようでした。ただいまの時間は6時9分。日が昇ってきました。最近の私といえば、会社勤めは激務、仕事の合間に旅をして YouTube とブログを編集してアップ、勝手に一人ブラック企業状態の無限地獄だったので、癒されたい。朝食は朝の8時からです。一番を狙って5分前に行動します。階段は急なので注意が必要です。ドアの引き手が白鳥で可愛い。どこまでも回る鍵に不安を抱きながら、大成功。朝食会場に向かいましょう。今回のお宿、ビッグクンスイート&スパはアコダネ予約、2泊で14,300円でした。田んぼに流れ落ちるようなプールがあります。なんと私、水着を持ってきませんでした。ビールっぱらを晒すわけにはいきません。とても眺めがいいです。こちらの席にしましょう。息をするだけで浄化をしている気がします。コーヒー、紅茶、ジュース、パンはセルフサービスです。パンが丸焦げになっちゃいました。オーダーしたものが届くまでパンを頬張ります。ナシゴレンにしました。いい感じに半熟の目玉焼きとフルーツプレート。それではいただきます。アリンコ、大きい。お部屋に帰ります。あちらに見える建物が、こちらのホテルのバンブーでできたバンブーハウスの客室です。暑くなる前に出かけましょう。今日は歩ける範囲の探検になります。
テルのあるスグリマ通りを北上していこうと思います。男性がサロンを巻いてる姿も素敵。スグリマ通りはおしゃれなお店は少ないですが、ドローカルな商店が多いです。お供え物の茶碗を作っているところです。なんて素敵なお供え物でしょう。ヤシの葉で作った皿に花びらを盛り、パンダンハルムの葉を細かく刻んだものを乗せた神様へのお供え物です。スグリマ通りの北側にある自然派化粧品のアンジェラストアに来ました。お店のスタッフは座ってスマホをいじっています。ゆるくていいなぁ。アンジェラストアは化粧品や石鹸、ハーバルティーやアロマオイルなどナチュラル化粧品のリーズナブルな小さなストアです。種類は多くはないですが、ほのかに香る石鹸はおすすめです。大好きなロゼラティーを発見、購入しましょう。石鹸、クリーム、化粧水、ハーブティーで約3000円でした。暑くなってきました。体をクールダウンするために冷房の効いている自転車スーパーバリブッダで進みつつパトロールをします。オーガニックフードやオーガニック化粧品、天然塩など体に優しいスーパーです。ちょうどオープンの時間に近くまで来たので、サンサンワルンというお店でランチをします。 Google マップで見つけた前から来たかったお店です。とっても雰囲気がいいです。びっくりするほど奥行きがありました。私の英語のヒアリング壊滅的。あ、こっちの方がいい。はい。すべて日本語で通す昭和生まれ。開店して一番目のお客だったので、なんと席は選びたい放題。靴を脱いで座敷に上がりました。メニュー表です。こんなに素敵な店なのにメニューはそんなに高くないです。本当はビールが飲みたいけれども、マンゴースムージーにしました。暑いところで飲むと熱中症になっちゃうからね。少し酸味があってトロトロで美味しい。ナシチャンプルをお願いしました。バナナの葉っぱのお皿にいろいろなおかずが入っています。それでは早速いただきます。真ん中のブルーのご飯はおそらくバタフライピーで色付けしたと思われます。味はただのお米味でした。もやしの和え物です。揚げたピーナッツとココナッツフレーク、サンバルマタはとっても辛くて美味しかったです。そしてゆで卵に天ぷら、
さて、そして鶏肉の煮物。こちらの三角はテンペ。おかずは全部ビールに合うものばっかりでした。飲みたかったな、残念。会計の時にこんな素敵なラッキーチャームをいただけます。すごく混んできたので退散しましょう。石鹸を買いに行こうと思います。ここの交差点の渡り方が難しすぎて引かれそうです。なんとか渡りました。怖かった。石鹸屋さんに行く途中に一番好きなワルンがあるので寄り道をします。マンガマドゥです。全席がオープンエアーのローカルワルンです。こちらのワルンは何を頼んでも本当に美味しくて、そして恐ろしく安い。メニュー表です。ご飯を食べたばかりなのでお茶をしようと思います。ソーダグンビラです。謎の赤い甘いシロップにたっぷりの練乳、そこに甘いソーダ水を自分で注ぎます。しっかり混ぜましょう。激甘ピンキージュースの出来上がりです。ほてった体に染みます。デザートにエスブアも頼みました。ゼリーにフルーツ、ナタデココに氷の冷たいデザートです。なんて可愛いのでしょう。それではいただきます。パイナップルにドラゴンフルーツ、スイカにパパイヤなど新鮮なフルーツがたっぷりです。ワンちゃんの形のゼリーが入ってました。激甘でしたが大満足です。今日は腹パンでしたが、後日お食事に来ますのでお楽しみに。マンガマドゥの前の道をずっと道なりに進みます。バイクや車が多いので気をつけましょう。へ、マンガマドゥから5分ぐらいで分岐点に到着。こちらの急な坂を登ります。登り切ったら右側の道に進みます。なんと目に優しい緑の道でしょう。水の流れる音も心地がいい。ギャルに抜かされました。ずっと道なりに進んでいきます。こちらを左に入っていきます。なんと素晴らしい景色が広がっています。日本人と思われる人とすれ違います。日本語で話が聞こえたわけではないのに日本人だとわかるのはなんででしょう。不思議です。ちなみに私はカムサンハムニだとかシェシェとか言われます。なんで？到着しました。ハンドメイドの石鹸のブラッドワンギの工房とショップです。以前はここで靴を脱いで上がっていたのですが、土足が OK に変わっていました。2階に上がるとシンプルな石鹸のショップがあります。こちらの石鹸は香りが華やかできつくなく、お肌にもとっても優しく、お値段もお手頃です。私のおすすめはピンクフランジパニとチャンパカにカナンガ、ジャスミンがおすすめです。自分の分とお土産と全部で15個お買い上げです。全部で34万ルピアでした。
いい買い物ができました。これから楽園散歩をしながらホテルまでゆっくり帰りたいと思います。なんだかミステリーサークルみたいなものを発見。この景色を見ているだけで血圧が下がる気がします。バリ島の旅で注意が必要なのがバリバラです。いわゆる腹下しなのですが、料理に使われているヤシ油が日本人には合わないそうです。私は日本を出発する5日前からビオフェルミンをラムネのように食べて腸を鍛えていました。バリ島から拒絶されている時は初日から体調を崩し、旅の半分は具合が悪いなんてしょっちゅうでした。それは拒絶ではなく浄化なのかもしれません。バリ島に拒絶されていたかはわからないですが、朝起きた時に両方の目の上を蚊に刺されていたり、素敵なヴィラの天井にどでかいトカゲが住んでいたり、バリ島はサプライズだらけです。突然工事現場が現れます。30分ぐらい散歩をしながら南下してきました。急に時空が変わった気がしました。夢の国から現実へ戻った感覚です。ラヤテガス通りに到着しました。ウブドの中心地から外れたこの通りはローカル向けのお店が多く、面白いものがたくさんありました。全然お腹は空いてないけど、そういえばこの近くにナシチャンプルの有名店があるということでやってきました。ワルンマカンパセダンです。シンプルな店内はめちゃめちゃ常温でした。暑い。ナシチャンプル2万ルピア、約200円です。それではいただきます。見た目からして絶対美味しいに決まってる。混ぜて混ぜて混ぜて。家の近所にあったら毎日食べたいぐらい美味しいです。やっぱりこの店噂通りすごい。帰り道にコロッケみたいのが売っていたので買ってみます。美味しそう。ホテルでいただこうと思います。約50円です。日本のおでんみたいな練り物も。6時間以上歩き回っていました。やっとホテルに到着です。疲れた。前回できなかったお部屋紹介をします。玄関ホール左側にクローゼット、お宝入れがあります。そして変な形のハンガー、そして履かないけど B3。 玄関ホールにゴミ箱にティーセット、インスタントのコーヒー紅茶に砂糖、そしてこちらのシャワーブースのボディソープが押しても出ない。バスタオルは灰色。アメニティは歯ブラシ、綿棒、シャワーキャップ。壁にビールの栓抜きがあり、これはよし。ドライヤーはすごい難しいドライヤーでした。2階のお部屋はもう文句なし。窓から見える景色はもう最高。扉の引き手が白鳥。そしてベッドは天蓋付きです。
天井はとっても高いです。テレビは一回もつけませんでした。テラスには小さい椅子が右と左に1個ずつあります。ありがとう。先ほど買ったコロッケみたいのを食べてみましょう。中はコーンクリームコロッケのような感じです。それでは夕方の散歩に出かけましょう。ホテルから近いハノマン通りにやってきました。お店のパトロールをします。女子が好きそうなカゴよりも石の置物が欲しい。そろそろサンセットの時間なので、夕日が見える店ハノマン通りにあるカフェアンサにやってきました。ジンジャーレモングラスティー4万ルピア。あ、びっくりするほど味がない。強い風が出てきました。ゴーダマ通りにやってきました。素朴なアートなお店があったり、おしゃれなカフェがあったり、おしゃれな雑貨屋さんもあります。ウィンドショッピングに夢中になっていたら、もう外は真っ暗になっていました。それではご飯を食べましょう。大人気のワルンビアビアにやってきました。こちらのお店は酒飲みには最高です。お酒に合う小皿料理が豊富にあり、しかもとっても美味しくてとっても安い。そしてお店の方もとっても陽気でハッピーな時間を過ごせます。シンガラジャビールとサユールラップを頼みました。それでは乾杯。シンガラジャビール爽やかで美味しい。ビンタンビールより軽く感じます。これ好き。サユールラップはもやしとインゲンの和え物です。ビールとの相性抜群です。もう一品大好物のミーゴレンをオーダー。ペヤング好きにはたまらないジャンクな味です。ビールに合うんだな。私みたいな一人旅の人もちらほら。今日の締めのアイスクリーム、ココナッツのアイス4万ルピア。ホテルに帰ってきてドラゴンフルーツのジュース。カエルの大合唱。
バリ島2日目これにておしまいです。皆さん今年の1年間もありがとうございました。来年もより良き1年になりますよう心よりお祈りしております。